神戸最大の町三宮に来ています。以前挙げた第1弾第2弾の動画に続き、三宮駅前の再開発を見ていきたいと思います。三宮駅周辺ではこちらの青い箇所で再開発が行われています。これまで神戸市役所の建て替え、久保井通り5丁目6丁目再開発を見てきました。今回は JR 三宮駅の駅ビルの再開発を見ていきます。こちらが現在の JR 三宮駅前です。以前あった駅ビルが解体されて向こう側にあったホームが見えますね。現在の駅前は工事の囲いと謎のオブジェが設置してありますね。この場所に高さ約160メートル、商業、ホテル、オフィスなどからなる新しい駅ビルを建設予定です。2023年度に着工して2029年度開業予定です。同じ JR 西エリアの大阪や広島の駅ビルが作られている中、神戸もようやく発表となりましたね。以前はこのように駅ビルや駅前広場がありました。現時点ではこのような駅ビルを建設する予定です。駅ビルが解体されて出入り口とホームが中心の簡素な作りになってますね。ポートライナーの横に駅ビルが解体された跡がまだ残ってますね。で、一方で車がいるロータリーの方はほぼ残ってるんですよね。こちらは待合イベント空間を整備とのことですが、詳細はまだわかりません。JR の駅前と神戸阪急を結ぶデッキに上がってきました。で、こちらの方向に新しいデッキが整備される予定です。また下の道路の車線を減らして、三宮クロススクエアという人と公共交通優先の空間を作ります。こちらがデッキのイメージです。そして三宮クロススクエアのイメージです。最大10車線の国道2号線です。中央幹線という名前もあるようです。車線を段階的に減らしていって、歩行者と公共交通中心の街にしていきます。しかしパッと見結構交通量がある気がするんですよね。さばけるといいんですけどね。現在は最大10車線の道路となっています。これを2025年頃には6車線に、2030年頃には3車線に減らします。三宮の4大再開発、神戸三宮阪急ビル、雲井通り5丁目6丁目、市役所建て替え、 JR 三宮の駅ビルの4つがあります。で、その4つを動画のおまけとしておさらいしておきましょう。こちらが三宮駅です。まずは令和3年4月に竣工した神戸阪急ビル。続いて雲井通り5丁目6丁目再開発、一期は令和10年頃を目指しています。そして三宮駅の駅ビル、こちらは令和11年完成予定です。最後は神戸市役所、すべての完成は令和9年頃を目指しています。神戸は再開発が遅れていると言われながらも少しずつ再開発は進んできてますね。4大再開発だけではなくて5大6大10大となっていってほしいですね。以上 JR 三宮駅の駅ビルの再開発でした。ご視聴ありがとうございました。